ネズミと猫、トムとジェリー。猫を飼うと、ネズミがいなくなるとさ。馬に人参、猫に鰹節、猫に小判。笑う角には福来たと。いないないた。バラート。肩の力を抜いてリラックマリラックマリラックマ。ピアノ上達は脱力脱力。手首をお化けのようにスライムをイメージして弾くがよい。ピアノ教室には小さなカモ入ってきておるが、みんな友達。可愛い生徒ちゃんとも、とっても良い。関係、相性というのもとっても大切です。バラード、右手左手の役割分担、メロディーはしっかり、伴奏部分もしっかり意識して弾くとピアノ上達にもつながります。基本をゆっくり身につけて、できたね体験を味わうことが一番なのである。100+10はなーに、数字の110ね。数字の100÷100は数字の0ね。リズムも楽しく、だんご、ゴリラ、ラクダ、だるま、まつり。楽しくしりとりをして、ラーメン、アーメン、そうめん、カステラ、カレー、ピル、ルピー。言葉をつけて覚えるととってもリズムも簡単でござる。ダン、ウン、ダン、ウン、ダン、ダン、ダー、ダン、ウン、ダン、ウン、ダン、ダン、ダン、うん。学校の音楽の授業でも今リコーダーをやっているそうです。リコーダーとはダンキング。息継ぎ、ダンキングが重要でござる。お鈴も、ジャン、ジャン、ジャン、うん。ジャンジャンうん、ジャンジャンジャンうん、ジャンジャンジャンうん。タンバリンも穴の開いたところに手を入れます。穴の開いている
ところに手を入れて、ダンウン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 ダンゴゴリラ、ラクダ、ラルナ、ラツビ。いろんな楽器のイメージを持って弾くと、ピアノは格別にイメージをする能力が身につきます。打楽器、クラペス、シトロン、シロフォン、いろんな楽器のイメージを受け、練習がどうしても綺麗なお子様は、好きなことをテーマにして簡単なコードで楽しく弾き歌いをしてみてはいかがでしょうか。とっても楽ちんでござる。あなたのピアノ苦手意識から克服できるのである。とっちょうちょうならや表現力は徐々に身につきます。へっちょちょ。で学んでおります。なぜ寒いところでお米が作れるのか。それは秋田小町東北地方には豊かな土壌に寒い気候で、お米を作るのに きっと適しているからだと思います。なぜ好奇心疑問を持つ子はのびのび豊かに育ちます。子どもたちの大切な能力を見つけて伸ばしてあげましょう。いないいない。